市南足柄市の小学校4、5、6年生16名からなるジャズオーケストラです。今日はき町マーケットにお招きいただきありがとうございます。私は MC を務めますバンドリーダー松原千紗です。よろしくお願いします。さて、最初に演奏しました曲はグレン・ミラー楽団の名曲「イン・ザ・ムード」です。ソロを演奏したのはバリトンサックス6年内藤元気、トランペット6年鈴木果歩、同じくトランペット6年永田里乃、そしてテナーサックスは私6年松原千紗でした。次に演奏するのは1930年代にカウントベイシー楽団で活躍したテナーサックス奏者レスター・ヤング作曲のレスター・ディープ・スインです。それではお聴きください。
とうございました。デスターリップシーンでした。ソリストは私テナーサックス6年松原千沙でした。さて、私たち開成ジュニアアンサンブルは皆さんメモのご用意はいいですか？来年3月20日に南足柄市文化会館の大ホールで第15回スプリングジャズコンサートを開催します。皆さんぜひ南足柄市文化会館に足をお運びください。さて、いよいよ最後の曲となってしまいました。最後に演奏する曲はハービー・ハンコック作曲のかっこいい曲カメレオンです。ベースやドラムのソロに注目してお聴きください。ソリストを紹介します。トランペット6年永田里乃、ドラム6年石井優、ベース6年黒沢真央、そしてテナーサックスは私6年松原千沙です。それではお聴きください。ありがとうございます。アンコールを演奏したいと思います。宝島という曲を演奏したいと思います。よろしくお願いします。